はい、こんにゃぴー。お疲れ様です。Getting over it with Bennett 40。チクゲーっていう感じで聞いてるんだけれども。オッケー。ちょっと、お、来たー。うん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 が大事。IQ が大事。ああ、そうだ。センス。センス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 センス。熱い。熱い。まだダメだから。まだね。もう楽しいな。楽しいな。考えたってわからないし、青空の下君を待った